いびきを治したい人は必見。歯医者で作れるいびき防止マウスピースについて、いびきをしていると他人に言われた。いびきをしている自分に気がついて、はっと目が覚めた。こんな体験をした人いらっしゃいませんか？そんな人に朗報です。お口の中にマウスピースなどの装置を入れると、いびきが改善されることがあるのです。